技としては4種類。4種類のうち、サブミッションは3つです。1つはカーブスライサー。これでカーブスライサーって今カーブスライサーなんですけど、多分これ我慢するとどっちかというと外側の靭帯が切れてしまうと思うんで、まあ我慢し、痛くなくても、痛みに我慢できたとしても、練習は背面タップでもいいのかなっていう気がします。で、これ手で取る順番があって、内側の手からいっちゃうと、千代さん、これ腕十字取ってくれる？腕十字内側の手から取りに行くと、その手を腕十字のカウンター取られちゃうんで、内側からは行かずに外側から行きましょう。外側から行って、内側から補助してあげるのがいい手順だと思います。でこの時に自分の膝も張っとかないと、結構同じようにストレスがかかるので、同じように絡んでいるので、しっかりこう外側に張るような感じで、分かりますかね、こう外側に張るような感じで自分の膝にもテンションかけとかないと、自分の膝もバリっていってしまう可能性があるので、しっかりこうふわっとルーズな感じでやると自分の膝も怪我しちゃう可能性があるので、外側に張るような感じでカープスライサーかけてあげてください。じゃあちょっとまずカープスライサーの練習しましょう。